本と韓国の運転の違いで一番感じてるとこってさ、やっぱクラクションを鳴らすか鳴らさないかなんだよな。日本ってさ、もう本当になんか危険な状態、もうほんとやばい状態じゃないとクラクション鳴らさないじゃん。韓国はね、もう結構軽くね鳴らすんだよね、クラクション。だからもう韓国にもしスクランブル交差点みたいな道路があるとしたら、多分やっばいことになってると思うよ、ずっと。そうちょっとイラッとしたらバーンって鳴らしたりする人もいる。お前何してんねんのバーン的な人全然いるね。結構いる。